セミが出た穴ですね。台風7号です。どうなるんでしょう。風が吹くよね、雨降ってほしいんですよね。おお、ビニールテープが切れそうです。沖縄行き？また東畑です。ちょっと、ぶどうの様子を見に来ました。草買ってあるんで、うちのいとこが、草刈り機ガーッとやったんでしょうね。今日8月13日です。関西の方は8月15日がお盆なので、今日はちょっと、仏さんを拝みに来たんですけど、もしもぶどうが少しいいのができていれば、持っていこうかなと。だいたいうちのぶどうの木じゃないですからね。本家の木ですから。なんかいい感じですね。爽やかな感じに網が張ってあります。よいしょ。あ、できてるできてる。いいのができてるわ。あ、これも黒くなってる。青いのもあるけど、これはまだですね。これはほとんど黒くなってますね。わりかしいいのができてるんじゃないでしょうか。袋からはみ出してたというか、袋かかってなかった、ぶどうで黒くなってるやつをちょっと取ってきました。ちょうどいいので、これもお供えに持っていきます。8月14日です。これは本当のミニミニですね。まだこのぐらいのミニミニがね、パラリパラリ残ってるんですけど、これはミニミニよりはちょっと大きいぐらいかな。もうちょっと置いとこうかなって感じです。ね、今更もう、取るほどのものはないんですが、ずっと植えてほったらかしにしといた、枝豆が結構大きくなってます。もうちょっと大きくなってほしいですね。育たないのかなと思ったら結構ほどほどに大きくはなってます。台風が来て、これから明日までずっと1ミリか2ミリずつぐらいザーッと降ってくれるという話になってるんですけど、本当に降るのかどうなのか。こっちも枝豆。で、これが生姜ですね。生姜随分大きくなってて、あそこにも見えますね、生姜。今年は生姜は結構期待できるんじゃないでしょうか。もう雑草だらけです。とにかくもう、今来てる台風7号行ってしまったら草刈りです。お盆のバッタです。台風が昨日、かなり雨降らしてですね、で表の上流の方の水も閉めたんだよね。水が干上がってるんで、魚がちょうちょしてます。今動けないぐらいですね。
まあわざわざすくいはしませんけど、昨日外国の人が何人か集まって魚すくってましたね。まあちっちゃいですねこれ。3センチぐらいですかね。まああれですね、佃煮したらいいぐらいのがちょろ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 。ちょっとあえ鴨にすくおうかな。ああ、それはすくえば。でも雨はね、また明日、相当降るらしいんですけどね。まあ、風もそんなにひどくはなかったんで、助かりました。もうトマトも本当に終わってしまいました。全然残ってないですね。ちょびっとあった。まあでも残っててもね、もうはじけてたり、小さかったり、芯が強かったり。このもんですね。もう大きいのはないですね。大体こうやってトマト育てても、大きいものできないものは全部よそにあげてしまうんで、うちで作ってても僕らの口には入んないですね、ほとんど。農家でもないのに。だからこれから、お店でトマトを買うようになったら、大きいトマト食べれるなと昨日お話ししてました。中玉はまだまだいけますね。トマトを片付けています。よいしょ。ここは土が湿ってないですよね、雨降ったのに。ここはずっと、アラスカの時からずっと、マルチを敷いてたんですね、黒マルチを。はあ、すごいです。まあ、今度晴れたら、坂行きの出番です。これ以前紹介した水葉です。もうちょっと、夏野菜がっさり剥がしてしまおうということで、水葉もちょっと邪魔なのでどけてもらったんですけど、これが根ですね。ということは、つまりこれはさつまいもです。まあ食べられるもんじゃないんでしょうね。食べて美味しいものではないんでしょうけど。まあもともとね、この葉っぱとか茎を食べるためのものですから。ということで、草を刈りました。一気に刈りました。今日はちょっと曇ってるだろうと思ったんですけど、めちゃくちゃに暑くなってきたんで、もうやめます。もう少し刈りたいとこあったんですけど、もう今日はこのぐらいにしておきます。曇っててくればいいんですけどね。暑い。まだ硬いんだよね。いや、まあ、やる気。そっちが、そこがよくもうできとる。あ、鳥がちょっと食うとんな。上の方と。これでいいんかな。やらかかろう。まあな。向こうへ向いとんのがある。そこれは勝て。
あれが、あすけある。11月だか。これはこれとかこれとか。これはもういけよ。もういいかろう。これはもう通っとかにゃうえん。おばさんにあげるだけ持っていける。土を耕し始めてます。もう土がガッチンガッチンで、もうつるはしでほじくらないと全く土が崩れないという状態です。まあもともとここはね、通路だったってあるんですけど、ちょっと土が硬すぎるんで、今年はここにもみ殻を入れて、しっかり耕運機をかけて土を柔らかくしようかと言っております。今日はもみ殻をもらってきました。ここはまあ地域の、農協というか、農業をやってる人たちの酔い合い所みたいなところですね。ありゃ、全然ねえな。全然ねえな。全然ない。空。残念でした。空っぽでした。空やな。さっきいたんですけど、まだいるでしょうか。ちらっと映ったかな。すっぽんですね。最近すっぽんがそこで甲羅干しをしてるんです。これはキュウリが最初に植えたところですね。で、こっち側はアラスカとかトマトが植わってたところです。もみ殻とか、米ぬかとか、あと何入れたかな、石灰とか入れて、あと油かすの入れたかな、しっかり耕してます。もう土がガチガチなんでね、これをなんとか、柔らかくして、いい土にしようということで、今回は少し真面目に、土壌改良剤を混ぜ込んでます。これ最後に植えたキュウリですね。なんか随分しっかり育ってくれてます。いろいろたくさん植えたけど、生き残ったのは2本だけなんですけど、まあ、この2本がしっかり育ってくれれば秋食べる分は十分ありますね。スイカももうほぼ終わってます。ほぼ終わってるんですけど、まだこういうものがちらちらっと残ってます。もう少しかな。ちょっと置いときましょう。こっちにもあります。こっちにもミニミニがあります。案外ね、食べれるんです。ここにもあります。もうちょっとですね、このつるが枯れたら取れるでしょうけど、まあこれも取ってもいいかなっていうようですけど、もうちょっと置いときましょうか。今年は虫が少なかったんで、スイカが虫にやられずに生き残ってるんですよね。最後の最後まで食べれる状態です。お、ここにもある。あ、これちぎれてんな。これちょっと持って帰んなきゃ。これは気がつかずになんか腐っちゃってますね。あそこにも腐ってるのがありますね。ここにもあります。これちょっと期待してんですよ。わりかし大きめです。そこにももう1個あるんです。なぜか今年はね、毎年散々な目に遭わされる
オオタバコガの、害虫が幼虫が少なかったみたいで、トマトもほとんど被害がなかったですし、キュウリやピーマンとかね、スイカにも穴が開けられてなかったです。ということで、ずっとちまちまちっちゃいものが食べれてます。イチジクが食われてます。鳥ですね。多分こういうところにこう止まりやすいんでしょうね。止まりやすいから食えるっていう。まあいかなんでも鳥も空中に静したまま、食べるわけいかないでしょうから。セミの抜け殻です。あちこちありますね、セミの抜け殻。どっかでっかいのがあったんですけどね。あそこか。見えますかね。大きいのが、これなんかわりかしいですね。これね、日本イチジクです、うちのは。前も説明したと思いますけど、うちの僕が育ったおばあちゃんの家にあった木ですね。そこから枝を切って、親戚のうちに持って行ってまた生やして、そこからまた、枝をもらってきたってやつです。ですから僕が子供の頃食べてたものの、あれですね、孫に当たるんですよね、これは。西洋イチジクと比べたらね、やっぱりこっちの方が美味しいです。なかなかね、流通しないものなんで、地元の農協とかには出るでしょうけども、これ都会の方のスーパーとかまでには持っていけないでしょうね。ここにもセミの抜け殻がありますね。8月27日です。売り畑を撤収しています。この上にね、風が吹いても大丈夫なように、材木なんかをいっぱい置いといたんですけど、これをもう全部外しました。ずっと敷いてたカバーを剥がしました。久しぶりに地面がむき出しになりました。草生えてませんね。これです。長いです。これ生ゴミですよね。この中に生ゴミで堆肥を作るっていう空っぽです。なんでかというと、移動させました。これもう何年分だろう。3年4年は経ってると思いますね。ここはまだ1年ぐらいか。どんどん溜まって、ここから本当は春頃はハエがワンワン飛んで出てたんですけど、もうそれもハエもいなくなりました。もうこれは相当すごい堆肥になってると思うんで、うわ、すげえ、まだ乾いてはいないですね。これも一緒に、あそこに巻いて、カバーしておこうかと思います。これトウモロコシのカスですね。すごいですね。ぐちゃぐちゃです。トンボが何か捕まえて食べてます。トンボがトンボを捕まえて食ってますね、これ。実は昨日大きな、アゲハチョウを、これ同じとこじゃないです。もうちょっと大きかったんですけど、大きいトンボが捕まえて、ここでまだ動いているアゲハチョウをバリバリ音を立てて食ってるのを見たんですけど、その時カメラ持ってなかったんですよね。今日は同類食いを撮影できました。運が良かった。すごいですね。スイカミニです。ミニですね。まあまだこれダメでしょうけどね。これ食べても美味しくはないと思いますけども、
さすがにもうどうしようもないんで、スイカを撤収しています。ここにもあるんですけどね。これ大きくはならないし、美味しくはならないでしょう。鳥の餌ですかね。もったいないという気もしないでもないですけど、置いといてもしょうがないので、今取ったミニミニなんですけど、地面の上にポンと置いた瞬間にパーンと弾けました。黄色でしたね。で、昨日取った黄色もね、なかなかいい感じだったんですけど、やっぱり売れてなかった。これも売れてないですね。中心だけ食べられるかもしれませんけど、残念ながら、食べられるほどではないです。もったいないですね。今日は無呼吸症候群の検査入院でちょっと遠い病院まで来ています。リバーサイドって病院なんでね、すごいですね。こっちから見ると畑と住宅地です。これはどうもあれですね、里芋ですね。広大な里芋畑です。談話室に来ました。豪華なところです。